勤の無視と言われてもう黒人に奔走してる人たちはもうみんな結婚はしてるわけですよ。でもうふるさとには妻はいるわけです。しかも自分が選んだ相手ではなくて家が決めてるわけですよ。そういう中で梅子さんと出会い本当 の, もう恋愛になったわけですよね。自分の妻にするっていうのは相当の冒険だね。迷いに迷った末、ひろぶみは決断します。おすみを離縁し、親元へ帰る。ひろぶみは妻として接することがほとんどなかったおすみと別れ、梅子と再婚しました。この方は私を選んでくださった。なんてもったいないことでしょう。どこまでもお供いたします。晴れて夫婦となった2人、やがて娘にも恵まれます。甘い新婚生活が始まるかと思われましたが、長州藩と幕府の間で武力衝突が発生。武器買い付けのため長崎へ旅立った博文はまたもや家を長い間空けることに。お詫びのつもりか博文は手紙とお土産を送ってきました。お梅も無事に暮らしていることと喜んでいます。可愛い娘には着物と靴一足を送ります。ようやく夫博文が戻るということで支度して待っていると、おめ、用意できてた。ご苦労様です。カム、カム。 Good evening。夫が連れてきたのは外国人。そういえば手紙にはこんなことが書かれていました。偉人が来るので片付けておいてください。とはいえ梅子が本物の外国人を見るのはこれが初めて。驚くのも無理はありません。博文はその後もしばしば外国の商人を家に招き、接待を梅子に任せました。旦那様といるとびっくりすることばかり。これから一体私はどうなるのかしら。何が起こるか予想もつかない結婚生活。しかし新しい暮らしに梅子の胸はどこかときめいていました。ようこそ歴史秘話ヒストリアへ。案内役渡辺歩美。今宵は幕末の志士で初代総理大臣となった伊藤博文とその妻梅子の物語です。江戸時代、結婚は当人たちの意思よりも家の格式が重視され、ほとんど親が結婚相手を選んでいました。しかし幕末になると博文と梅子のような自由恋愛による結婚も増えます。長州を率いたリーダー桂小五郎こと木戸孝允の妻敦子も。では降りてきたかね。上に見せた下へ上がり、新座を取り戻すことができる。実は戦後初めての主位転落。教会の二人は日本戦での巻き返しへの意欲は度々回る。是啊，我也是。
過去生命の投資収入は日本生命と三井生命を合わせた額を上回る。過去生命が11月に株式を公表するのだ。株式を上場することで、これまで制限されてきた新規の事業に乗り出しやすくなる。政府業界が危機感を募らせるのは、かもしれないに政府の出資が間接的に残ること。国際から見れば、政府が何らかの支援を行うのか、そういう認識が生じてしまう。要はあの共存がますます刺激させる政府業界、さらに債権が加速する可能性もある。これは私は勝手なんですけど、早く閣僚の TPP があるんじゃないかと。 TPP はやっぱりアメリカからかなり強烈な提案があっても、保険会社がもっともっと入ってきてどんどんシェア拡大を狙っているという、そういうアングルに立てばガチッと固めとかなきゃいけないと。さらなる再編が国内に含めて海外に出ていくことも含めて進んでいくんじゃないかというような気がですね。激動ですよ。次はガラッと変わるようなニュースです。部長、昨日作ったプレゼン資料です。見てもらえますか？ OK、 大丈夫。見てないじゃないですか。いや、ちゃんと見たから。君が頑張ってる姿はね、だから大丈夫、任せた。ありがとうございます。頼られる人、オリックス銀行カードローン。
して2日前です。山田容疑者の車からは人の動きを拘束する手錠やスタンガンなどが見つかっていたことが今日新たに分かりました。東京秋葉原、山田容疑者は事件の2日前ここを訪れていた。一緒にいた男性の証言。秋葉原に立ち寄った時に警察の方から事情聴取の方をかけられまして、その時に車内からポンプが見つかってしまったんですね。自転車のポンプですけど、そのポンプだったために、あの指紋 DNA 尿検を受けて反応が出なかったので、福島で乗り込みをしていた。この時はお盆休み、同僚と一緒に東京で遊び、秋葉原の繁華街に車を急に呼んだのを忘れたとしたが、選択が職務に注射器、スタッカー、手錠が山田容疑者のボストンバッグから出てきた。いずれも新品ではなく使ったような跡があったという。注射器は友達から持った。スタンガンについては自主で作業員が全国各地から集まるんで、盗難とかもいるけど、